今夜のモッパチはミッションバトルの後編をお届けします。まずは前半戦の模様を振り返ってみましょう。2人にね実践をしてもらおうかなって思ってたんですけど、うずら姫さんも来られたんで、あのうずら姫 VS モッパチチームでちょっとチームに分かれて実践をしてもらおうかなと思います。はい、で今日の企画が準備しております。こちらじゃじゃーん、ポイント表ということで、まあ例えばねこれパチンコを打って全回転リーチを引くと、そしたらポイントがもらえるんだけれども、まあ、そのポイントの方は最後に発表となっています。ポイントが一番多かったチームには PR タイムを差し上げますので、なるほど、はい、向こう募集できるだけ今まだやっちゃいけないPR。このミッションは大きく分けてパチンコ、パチスロ、フリーミッションの3つがあり、その中からランダムにプレイヤーにくじで選んでもらいます。2時間実践を行い、最終的にポイントが多いチームの勝利となります。やばい、あと6回ですよ。ですね。大丈夫？やばい、1個のリーチが大事。魔力かけてる、魔力。お、冷た。あー、すごい、やった、ヤマス。魔力が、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 やった、見てこれ、ギリギリセーフ、あと1回転でしたよ。さあ次のミッションと行きたいところですが、連チャンが終了するまではくじは引くことができません。これじゃん、見せてください。ジャカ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 ジャン、コイン切れをして補給してもらう。どういう意味？これはスロットで、あのホッパーエラーあるじゃないですか、コイン切れをさせないと。嘘でしょ。つまりホッパーエラーをさせること、これはデータを参考にして台選びをする必要がありそうですね。前日出ている台を狙うとしても、やはりうずら姫自身の引きも重要ですね。これを行ってみようかなと。お、今日1回当たってるやつですね。まだ大当たりが1回、うん、でまだ22回で、うん、終わってるんで、100のゾーン、もしくは200のゾーンまで狙って、うん、いけるかなと。昨日のはなんか過去30日分くらいデータが見れるらしいですよ。これデータランプ見れますね。これ前日ですね。前日こんな上ですよ。終わってる。これあのデータランプが新しくなって昨日入ったばっかりらしいです。あ、そうなんですか。今のところ見やすいですね。ねえ、30日分見れるって、常連さんとしてはありがたい。ぜひ台選びの参考にしてみてください。当たりました。アミちゃん、当たりましたよ。当たったの？98回転目ですごいじゃん。早いですよね。ランが引いたミッションは、読めてる？大丈夫？意味わかった？
1ゲーム連かゾロ目で大当たり。つまり100ゲーム以内かつビッグボーナスなら BGM 変化が起こるタイミングでボーナスを引くことがミッションですよ。バトルの舞台となるのはビッグアップル.大村店。選べる4つのレートで営業中のホールとなっており、会員カードを使用することにより4パチから1パチ、20スロから5スロとチョ玉で自由に移動できる画期的なシステム、乗り入れプランを採用。さまざまな遊び方ができるホールですよ。さあ、それではここでビッグアップル大村店さんからお知らせです。よろしくお願いします。ビッグアップル大村店では私たちと一緒に働いてくれる元気で明るいスタッフを大募集中です。ご希望の方はお店までお気軽にお電話お待ちしてます。はい、ぜひ皆さんたくさんご連絡ください。さあ、では後半戦をどうぞ。これで当たらなきゃ台を変わろうか、パスをしようかと。とにかくいただきラッシュに入れないことにはメダル補給もありませんからね。さあ、ウズラ姫どうだ、ラッシュは？あー、ないかも。あっ、おー、テンステージだよ。あるかも、あるかも。ついに時間はまだあるかな。ついにチャンスを迎えたうずら姫。このまま一気にメダル補給までコインを出すことができるのでしょうか。その頃、ランは。さあ、ランちゃん、大移動しました。次は、ボーボージャグラーで、はい、バッチリ当てたいと思います。はい。で、これ、あと告知って言って回した後にペカって光ったりするのが特徴だから、はい、しっかりゴーボーランドが光るのを願って頑張ってください。はい、頑張ります。はい、じゃあ行ってみよう。すると、実はかなりの設置数を誇るビッグアップル大村店。その種類も豊富ながら全部で90台設置されています。選び放題ですね。と、しばらくすると、大村ランプ光りました。やったね。
ミッションクリア。はい、とりあえず頑張ってみよう。はい。ここは残念。しかし ここでバトンタッチ。さあ大選びなんですが、アミちゃん、はい、バジリスク、バジリスク開いてました。開いてたね、よかった。すごい多いですね。ねえ、嬉しい。バジリスク好きなんで、うん、あ、そう、ちなみに、はい、会員カードがあったら、あの5円スロットと20円スロットの取り入れができるから、そうなんだ、このまま使ってもらえます。便利ねえ。さあバトルもそろそろ佳境、盛り上がってきました。この後奇跡が奇跡を呼ぶ展開に。皆さんこんばんは。今夜の新機種は鬼神セブンです。こちらの機種がですね A+RT 機、基本的にはボーナスのみで出玉を増やすタイプの機種となっております。それに純造約1枚の RT が搭載されたイメージですね。こちらの機種ですね、ボーナス中の技術介入要素が非常に高い機種となっております。それでは早速このボーナスからご覧いただきましょう。どうぞ。エラ王者、ボーナスはご覧の3種類あり、ビッグボーナス中は技術介入要素があります。それはボーナス消化中、予告音発生時は順押しか変則押しにチャレンジ。変則押しはまず右リール中段にバーを狙います。そして中リール中段に同じくバーをビタで止めます。RT 飛翔の時は運命選択の時で、2択の押し順正解で突入します。順押し逆押しどちらか選べ、選ぶのじゃ。純増約1枚、50ゲームもしくは100ゲーム完走型となっており、レア役やチャンス目の一部でステージアップします。飛翔の時終了時にはボーナス抽選演出があり、見事成功でボーナスとなります。
はい、ご覧いただきましたこちらの機種、ビッグ中ですね、ビタ押しで15枚薬を取るんですけれども、これ失敗してしまうと5枚だったり0枚だったりなるんですよ。なので自信のない方は10押しで消化すれば確実に10枚取れますので、この打ち方がおすすめです。ぜひ皆さんホールでお楽しみください。いやー、ここまで頑張ったのにカウントがまだ元気だから。本当だ、まだコイントコインいっぱいあるみたい。あ、そうなんだ。お見事。さすがスロットの方が得意というだけのことはありますね。きたー。ほい。あったー。あったー。もらったかも。やばい。これは結構いける。ね、可能性ない。ねえ。伸びるわ。何それ今の。というわけで結果は微妙になってきました。一体どっちが勝利したのでしょうか。ケーズプラザ大鳩店藤子です。トミーです。この度私たちケーズグループのスタッフの制服が変わることになりました。リボンからスカーフになりました。全体も黒い感じです。もう一つ、ケーズグループは私たちホールスタッフと一緒に働いてくださる、あの元気で明るいスタッフを募集しています。初心者大歓迎です。詳しくはケーズグループ各店舗へお問い合わせください。お待ちしてます。実践終了。さあ、ということで皆さんお疲れ様でした。お疲れ様でした。ミッションの方ですね、たくさん達成したと思うので、発表に移りたいと思うんですが、その前にここで香りのラッキーチャンス。イエーイ。乗ってくれてるのランちゃんだけなんだけど、ここで2チームにフリーミッションを与えたいと思います。ありがとうございます。さあ、どのフリーミッションにしようかな。じゃんを出すまでマウスウォッシュのリポートを行ってもらいたいと思います。ということで、ホールスタッフさんに来ていただいております。お願いします。こちらにどうぞ。よろしくお願いします。お名前は、豊松誠と申します。豊松誠さん、ホールスタッフさん、よろしくお願いします。まあ、こちらが店内に設置してあるマウスウォッシュということで、普段たくさんの方にね活用してもらってると思うんですが、これをいかに便利なものなんだよとアピールをしてもらいたいと思います。はい、2チームにどっちが上手かったかをホールスタッフさんに判定してもらいたいと思いますので。あー、そっか。はい、はい、張り切って頑張っていただきたいと思います。それでは、うずら姫、はい、よーいアクション。なんかでは、行かせていただきます。かわいいちっちゃいコップがなんか押したら出てきたよ。見てこれを、私的には飲む飲む
なんかね、カリフォルニアの風が吹いてる感じ。なんだそりゃ、お父さん入っていっちゃったから。誰も見向きもしてませんよ。今のがカリフォルニアの風だったのかしら。ほら、ここ口紅についてセクシーでしょ、アピール。アピールしてます、アピールしてます。それでは、ポッパチチーム PR、 よーい、アクション。喋って入れます。ちょっと入れしますね。美味しいです。飲んでみたら美味しくて、口の中もすっきりして、なんか人と喋れます。歯もきれいになった感じします。だからこれはとても便利だと思います。以上です。カット。ポップの口紅がセクシーだったうずら姫で、やったセクシー。今日帰れない。帰ってる帰ってる。今日お泊まり。お泊まり、勝手に決めないで。違うから、ご褒美あげないから。あ、そうだね。さあ、ということでこちらの発表の方、さっきのポイントを踏まえて行っていきたいと思います。よっ。それでは覚えてますか、皆さん、ミッション。はい、覚えてます。めくりますよ。はいよ。せーの、じゃかじゃん。はい、さあこちら、私たちだ。各編を3連チャン以上、モッパチーム10ポイント。はい。そしてこれで、こちら50回転以内に大当たりで10ポイント。そしてコイン切れをして補給してもらうで30ポイント。うん、うずら。さらに20スロ5スロで1回ずつボーナス10ポイント。私はチームだ。そうです。はい。さらに最後、スタッフが OK を出すまでマウスウォッシュのリポートを行うで20ポイント。そしてミッション達成できずにパスをしたということで、そういうことか。ホッパチチーム、ジャグラーで1ゲーレンゾロ目ゲーム数で大当たり、マイナス10ポイント。ということは見事うずら姫の勝利。長崎は私のもの。いや、この20点もでかかったけど、なくても勝ってたんじゃないかと。そうだね、余裕だったね。ねえ、うん、前回ほらパチンコでコテンパンにやられたから、うん、今日はリベンジよね。来た甲斐が、来た甲斐がありましたね。あった、呼ばれてないのに来ちゃったから。まあいろいろありましたけれども、はい、こちらで、まあ、うずら姫の勝利ということでしたので、この後はうずら姫の PR タイムとなっております。それではうずら姫 PR タイムスタート。いやー、嬉しい、勝っちゃった。長崎大好きうずら姫。イケメンも大好き。ここビッグアップル大村店さん、イケメンすごい多いから、今度来た時にはイケメンさんの隣に座って、私はイケメンの隣でバンバンバンと、オス番長バンバンバンと。いやー、ちょっとあんたたち邪魔しないな。うずら姫が番組レギュラーになるかは、これからの展開をお楽しみに。ミッションね、今回多分4つぐらい出たと思うんですけど、はい、まあ、アミちゃんね、まず聞いたのが、各編を3回以上当てるっていうことだったよね。はい。アミさん、なんでマックスタイプの北斗に行くわけ？いやびっくりですよね。そりゃマックス、みんなハラハラドキドキするでしょ。いきなり。やっぱエンターテイナーですからね。初っ端から面白みを出していこうと思って。面白みなんだ。神がかってた。ユーパチも座って何回転当たりもゲットしてミッションクリア。
インの補給。コインの補給。そう、あの台自体にコインが少なくなったりしたらやだ。コインの補給。補給しないと出てこないから。なんて聞こえたの？なんて？なんて聞こえたの？コインコインコインの。コインの補給。コインの補給ね。なんかさ、飢えてんじゃないの？お母さん。求めてるんだろうとか思ってるよ。ポッパーエラーね。ポッパーエラー。なるほど。そうそうそう。ちゃんと出したし、すごいなんか。いけたいけた。こんな緑ですけど、なんか見直しました。こんなんよ。すごかった。でもランちゃんもね、頑張ったよね。ちょっとミッションはクリアできなかったけど、あのね、本当にランちゃんもびっくりした。ちゃんと成長してるの。ほったらかしてても。